火災報知器外します。悪いことしました。新しい火災報知器つけます。いいことしました。これでプラスマイナスゼロ。これはチャーハンですか？いいえ、あんかけチャーハンです。自信持って言えるようになろうよ。こっちが温度差を検知する熱感知器で、こっちが煙感知器。これ、どっちが安全ってわかる？これ正解は煙感知器で、なんでかって言ったら、火災の時はまず煙が発生するから、この煙を吸い込んでしまって、倒れて亡くなってしまうというのが多い。だから、本当は熱じゃなくて煙感知器の方が逃げ遅れを防ぎやすいから、煙感知器の方がいい。自信持って言えるようになろうよ。